ナマステエブリバディ。どうも、なんちゃんです。サージです。ブッチです。はい、ということで本日なんですけども、インドの定番お土産ベスト3いいよよっということで、インドに来る旅行者の方々、日本に帰るときに何のお土産買えばいいかなって結構迷う方いると思うんです。うん、その方々のためにチャバブラが選ぶ一番このお土産定番で皆さん買ってきますよっていうのを3つ選びましたので、なるほどなるほど、それぞれご紹介をしていきたいと思います。では早速いきましょう。チャロー。チャロフラ。はい、というわけでね、一つ目はサージから紹介したいんですけれども、じゃーん。はい、まあ、インドといえばね、おなじみの紅茶でございます。そう、インドといえば紅茶、皆さんね、イメージあると思うんですけれども、いろんなね、メーカーさんからいろんなものが出てます。一番ポピュラーなのはこれです。このタージマハルですね。これね、安くてね、そこそこ味が良いという、なんとね、これこの紙パックで、ね、50ルピーだから100円しないんですよ。なのでね、バラ巻きのお土産には最適で、もう少しね、こだわったお土産をね、渡したいなっていう人にはぜひね、この2メーカーおすすめします。一つ目はね、ハッピーハンターってやつですね。これは日本人の方がやってらっしゃる、デリーにね、お店があります、ね、こんな感じで可愛いティーバッグにね、こうなってますんで、それぞれダージリンとかね、アッサムとかニルギリとかね、インドのこう主要な、産地の紅茶をカバーしてるんで、ぜひぜひおすすめです。それからちょっとね、通好みな人にはこのサンチャってやつね、おすすめします。このサンチャティーなんですけれども、一番ねインドでは高級、最高級のお茶って言われていて、なんとね、クリントン元アメリカ大統領が小泉元首相にね送ったこともある。すげえ有名です ね。これもね、この缶もね高くてね、これ1缶で750ルピーします。1300円ぐらいかな。でもインドだとズバ抜けてね、これが高級なやつです。ただやっぱり大事な人にね送るっていうんだったら、こういうのねおすすめしたいと思います。これは普通の紅茶に加えて、この缶みたいにねサフランが入った紅茶みたいな感じで、結構ちょっと通なね、普通じゃ飲めないようなお茶を売ってるので、そういうのが好きな人はね、こういうのをぜひ買っていくといいと思います。というわけで、紅茶でした。チャロフラップ。はい、ということで、2つ目はグッチからご紹介したいと思います。はい、僕が紹介するのはこちらです。やっぱインドといえば紅茶もそうなんですけど、カレーじゃないですか。やっぱ日本で食べるインドカレーってやっぱちょっとインド大使だけど物足りなかったりするんですよ。なので本場の味を知ってもらいたいけど簡単なものって言ったらやっぱレトルトカレーですね。で、今回持ってきたのはまあちょっと一部なんですけど、このね、キッチンオブインディアっていうね、これ ITC ホテルって結構高級ホテルが作ってるインスタントのカレーで、なので結構味も本格的です。ただちょっとね、辛いので日本で辛いの苦手な人とかちょっと難しいんですけど、ただ本場のカレーをね味わうという意味ではこれがいいので、で今回持ってきたらチキンのね、このトマトベースのカレーと、あとダール、豆のカレーですね。でこちらを持ってきました。あとね、インドっぽいのだったらパニールっていうカッテージチーズですね。そういったカレーとかもねあるので、バリエーションかなりあるので、スーパーとかで簡単に手に入りますし、そんなに高くもないので、でこれがね、ノンベジのチキンが200ルピーで、こっちのダールでこちらが90ルピーなので、そんなに高くないので、これも配り物としてはかなりおすすめなので、カレー好きな人とかはやっぱ本場のもの食べてみて、まあ、自分で持って帰るというのもすごいおすすめなので、ぜひこちらも買ってみてください。チャロフラ。はい、ということで紅茶カレーときて、私からはこちら、ででん、カマアーユルヴェーダのコスメ商品でございます。インドのアーユルヴェーダ非常に有名です。動画でも出しました。の中でもカマ、こちらはコスメの商品で一番有名な商品になります。その中でも一番有名な、今回はローズウォーターっていう化粧水です。こちらを皆様にお勧めしたいと思います。理由としてはこちら化粧水なんですけど、リピーターが非常に多いです。私も何回も友達に買って行ったんですけども、もう一回同じカマのローズウォーター買ってきてっていう声が非常に多いです。でこれ今 200ml 入っていて1150ルピーでちょっと高いんですけど、何より物がいいと皆さん言います。で私も一時期使ってたんですが、本当にいいものです。絶対喜ばれるね。はい、これは間違いないです。本当に間違いないんで、ぜひ彼女とか好きな人とかそういう方がいらっしゃったら、ぜひこのカマローズウォーターおすすめしたいと思います。あとこちら最近日本でも買えるようになったので、 Amazon とかいろんな、はい、サイトでもだんだんと購入できるようになったので、ぜひそちらもチェックしてみるといいかもしれません。チャロフラ。ということで本日は
チャロブラが選ぶ定番お土産3選をご紹介をさせていただきました。ぜひインドに来た際は私たちの動画参考にして紅茶、カレー、カマ、それぞれ選んでみてはいかがでしょうか。ということで、この動画良かったなと思う人はチャンネル登録、いいね、コメント、SNS のフォローよろしくお願いします。お願いします。お願いします。ではまた次の動画で会いましょう。バイバイ。バイバイ。今日は見てくれてありがとうございます。この動画がいいねと思ったらチャンネル登録、いいねとコメント、 SNS のフォローよろしくお願いします。